つまりはこの二人さんを治療させてほしいと。そういうことです。はぁ、めんどくさ。何か言いました？いえなんでもありません。それでは先生に聞いてきますので少々お待ちください。なあキーパー、もう一人でロールプレイするのきついんだけど。まあそうだよな。基本水木がロールプレイしてたのに別行動でいないし、一緒に行動してた探索者は両方気絶したからな。しかも一人は小指をぶつけただけ。やめて、じゃあルイ君と合流していい？いいよ。お、いた。で、あれアンは？水木か、実はアン君も気絶してしまって、とあえて小指のことは触れないでおく。もしかして誰かに狙われたとか？まあそんなところだね。ちなみに僕がフルボッコにしてあげたけどね。嘘つけと言いたいとこだけどありがとう。いえ。そこの角にぶつけて倒れてました。ロシ君。わろた。あ、ここでそうだな。奇跡を振ってくれ。失敗。成功した二人はこの総合病院にあるものがないことに気づく。そう、産婦人科です。それ産婦人科って言えるんか？ま、普通はあるよね。おそらくこの病院の産婦人科で何かをやらかしたんだろうね。それに関しては戻ってきた看護師に聞けばいいんじゃないか？そうだね。と、ここで真冬が戻ってくる。もう真冬って言っちゃったよ。すみませんお待たせしました。で大鳥さんに水木。お、真冬じゃん。やっほー。よう真冬、元気してた？お前と真冬そんな関係じゃねえだろ。いや私と真冬は宮女の二大女王ということもあって仲がいいって設定があるから。初耳なんだけど。そりゃ今考えたからね。言ってることめちゃくちゃじゃねえか。ちなみにどっちがどんな女王かとかは決めているかい？真冬が成績の女王で、私が殺戮の女王だよ。不名誉すぎる。はよ捕まれや。それでこの二人は今すぐにでも治療できますか？はい、今すぐに治療できると言っていました。それではお願いします。あ、真冬に一つ聞きたいんだけど、ここに産婦人科がない理由とかわかる？水木、なんでそんなこと知りたいの？今やってる探偵の仕事に必要だからだよ。まあ嘘だけどね。そう、心理学タイム。よくわからない。ただ、話そうか悩んでいることだけはわかる。何か情報を知りたいなら幸運。あと E 級メか信用でも可能。ファンブル出たんだけど。お前さ、クリティカル出たんだけど、やるな。おめえ何様だよ。それより M 君、総裁はするのかい？する。こういう話は言うなって言ってたけど、まあ水木にならえっか。超有理屈やねん。なんかもともとここの病院は産婦人科が普通にあったんだけど、15年前に新生児誘拐事件があって、それが原因で亡くなったみたいだよ。これで満足？ありがとう真冬。そう、なら。このお二人さんを治療室に運んでおきますね。あと、この感じですと治療が終わるまでにおよそ1時間はかかると思いますのでしばらくお待ちください。と真冬は司と案を抱えて治療室に向かった。一人で同時に？イエス。つっぴょ。あいつの STR いくつだよ。18。マジで強いな。新生児誘拐事件。また新しいワードが出てきたね。それよりも僕は15という数字が何か引っかかるんだけど。あ、ロシュの見た感じの年齢って大体15歳じゃなかったっけ？それだ。じゃあロシュが誘拐された張本人だとしたら、改造されて半分化け物みたいになったってことか。でも人間にそんなことできるのかな？いや、こういう時は大体見子の仕業だよ。あいつら人間かっさらって色々研究してるから、多分人間を洗脳や改造するくらい楽勝でしょ。あとは人を遊び道具にして楽しむニャルラとホテプ。自己紹介。違う。あ、そうだここでルイ君に買ってきた車の道具渡すね。ありがとう M 君。そういえばお前金は大丈夫なのか？大丈夫所持品にあるアメリカンエキスプレスセンチュリオンカード使ったから。何それ？知らないのかいキーパー。アメリカンエキスプレスセンチュリオンカードはローマ兵士の長100人隊長センチュリオンを由来とするアメックスセンチュリオンは、世界最高のブラックカードとされていて、アメックスセンチュリオンには限度額が存在しないため、不動産や航空車などといった高分カードで購入することが。1時間後。よし、これで俺たちも復活だ。やっと普通に探索できるよ。まったく、こっちがどんだけ苦労したかわかってる？いや苦労してないだろ。むしろ一方的にボコボコにしてたしね。確かに。それより次はどこ行く？何もないならゲームセンターに行きたいんだけど。俺はそこで構わんぞ。同じく。あ、その前に車を作ってもいいかい？制作ロボットでって先に振ってんじゃねえよ。オクトゲスト80で成功。アップな。目的地まで行きたい場合は幸運に成功したらで。85もあるこの僕が失敗しわけが失敗。さすが。ごめん。じゃあまた電車を使うしかないね。電車か。何か問題でもあるんか？いや、むしろその逆だよ。絶対やばいやん。でも電車以外の移動方法もないだろうし僕は乗るよ。まあ、何かあった時はその時だし私も乗る。危険を承知で乗る。乗るしかないな。では全員乗るということで。シークレットダイスはするのか？もちろんさっき僕と M が病院に行った時はダイスなしで来れたからロシュがいることがトリガーなのかな？いや違うし本来は M 水の時もダイス振るんだけど、それだとギミック回避されて面白くないから振らなかった。クソが。いやありがとうございます。いえいえ。では探索者たちが座りながら他愛もない会話をしていると、突然電車の床に黒い穴が現れたかと思えばそこから探索者が今までに見たことがない生物が現れた。甲殻類を思わせるピンクがかった色の体に、コウモリのように薄い膜の。ねえキーパー、その説明って見事だよね。そうだけど、私と司くんは一度キノコ狩りで見たことあるよね。あ、そうじゃん。一部の探索者以外が見たことがないその生物は、甲殻類を思わせるピンクがかった色の体に、コウモリのように薄い膜の。ああ、その説明いらないから燃やすわ。これはひどい。おいふざけんな。さあせん。おめえ絶対ぶっ殺してやるからな。あ、やんのかおい。逆切れで草。戦闘開始です。お話。突然だけどこのチャンネルって挨拶が決まってないんだよね。だからどうしようかなーって考えてたんだけど、嘘全く考えてないでリスナーからの意見ずっと待ってたわ。で、ある時にこのチャンネルの代名詞とも言っていいファンブルと、このチャンネルの主人公と言っても過言ではないこのは、まあその二つを組み合わせたファンダフォーっていう案だったんだけどみんなどうかな？よかったら感想やら別挨拶の意見なども教えてね。あれこのオートリ M 思ったよりまともじゃねって思った人安心して、これのためだけにキャラ作ってるだけだから。そうじゃなかったらどれだけ良かっただろうか。